ロンリマン。このゲームはこのロンリマンさんを論破すれば勝ちというゲームらしいです。やってみましょう。あ、このゲームはいつも見てくれてる視聴者の方がそのメールでおすすめしてくれたアプリです。ありがとうございます。やってみましょう。じゃあそのまずは議題を決めよう。朝ごはんはパンではなくご飯を食べるべきだ。犬の方が猫より魅力的である。住むな都会の方がいい。あ、どうしようかな。まあ上やってみようかな。朝ごはんはパンではなくご飯を食べるべき。うん、僕もご飯派だからな、割と。まあ、パンの日もあるけどね。さあ、聞こう。お、ロンリーマンが入ってる。朝ごはんはパンではなくご飯を食べるべき？なるほど。君の主張を聞こう。なぜだい？一番下は、日本人なんだから米だろうは、ちょっとね、これはまた外れな気がする。まあ、一番かな。米の方が健康的だ。まあ、確かに腹持ちもいいとは僕思いますし。うん、まあそれだけの理由なんだけどな、俺は。うん。1。ああ、なんか怒ってるこれ。どういうことだい？あ、そう、腹持ちがいい。そうそう。あ、でもね、主菜副菜汁物つく。でもこれ、主菜副菜汁物つくよって言っても、多分ロンリマンは、パンでも、ね、そのサラダつけたり、その、スープつけれるだろうって言ってくるだろうから、腹持ちがいいにしよう。お、ちょっと落ちたね。なるほど。君は腹持ちがいいという理由でご飯の方が健康的だと判断したんだね。あ、絶対？たくさん食べ過ぎずに済むだろう。違う。一日三食の正しい、規則正しい生活を保つことはできる。そう。多分そう思う。俺もそう思う。お、なんかしょぼたま吹いてるぞ。なぜ一日三食の生活は規則正しいと言えるんだい？イギリス人はアフタヌーンティーを楽しむし、スペイン人は一日五食を目指すことではないそうだ。彼らの前で、それは規則正しくないぞ、ファックと君は言えるのかい？どうしよう。ちょっと難しいな。確かにな。でも、自分日本人だからな。でもここは日本だわっていう言い方ではちょっとないんだよな。言える。言えませんけど、それが何か。どうしよう、どうしよう、どうしよう。もう3番で行きましょう。もうそれは認めましょう。イギリス人のこととかは全部。認めた上での。え、論理が成立しない？負けたのかこれ。負けたのか負けたのか。え、なんか、すごい、悔しい。さあ、ここに来ました。ここで言える、しよう。力強く。言えるんだ。え、本当かい？スペインを敵に回せば、闘牛士がファークと言いながら君の体中にマントをくっつけてくる。イギリスを敵に回せばボルデモートがファークと言いながら君に呪文をかけてくる。牛が常に自分めがけて突進してくる中で、わけのわからない謎の呪文を唱えられ、唯一理解できる言葉はファーク。こんなに恐ろしい状況あるだろうか。そんな恐ろしい状況あるだろうか。で、そんな生活を一生送れるのかい？できないだろう。不幸なことを軽々しく口にするな。もはや君の発言は信憑性を有していない。よって君の主張は無に返した。負けたのか。元からダメなのかな？じゃあ腹持ちがいいっていう人。はい。じゃあ次は、どうしようかな。いっぱいあるんだね。その議題が。人は結婚した方が幸せだ。いや、そうとも限らないな。メガネよりコンタクトが優れている。そうとも思わないな。男の方が女より全然思わないな。ナンバーワンよりオンリーワンの方がいい。これもな、場所によるんだよな。すごく学ぶことは無意味だ。数学か。算数なら意味あるけど、数学確かにな。タケノコの里の方が、キノコの里より、キノコの山より美味しい。うわー、どうしよう、どれにしよう。面白。じゃあ、これいこうかな、タケノコ。気になるし。勝負だ。俺もタケノコ派だ。そもそも売り上げがタケノコの勝利を物語っている。なるほど。キノコの方がチョコが多いだろう。今、自分、タケノコ派だから、どうしようかな。まあ、2番かな。キノコの山の欠点を指摘するよりは、タケノコの里の有利性を物語った方がいいかな。君の主張は、タケノコの里はキノコの山よりは、山のより美味しいだった。間違いないな。ないね。しかし、今、君が言っていることは、そもそも売り上げはタケノコの勝利を物語っている。これは論理の飛躍があるね。ある商品の方が売り上げが多い。と、その商品の方が美味しいは必ずしも一致しない。確かにその通りだな。それをに証明できない限り、この論理は成立しない。で、どうするかな。うるせえ、このキノコ野郎。そんなにキノコが好きなら、てめえの鼻にチョコのシロ、チョコ、冷凍シロップかけて、ビスケットをねじ込んでやろうか。これはもうダメだ。
しかしこの議論においてキノコの優先位はまだ一つもない。これだ3番。確かに君の言う通りだ。しかし君は論理として成立しないことを言った。ここで議論を整理するためにポイントを導入し、うわめんどくさ、君はマイナスポイントを得たわけだ。私は何も優位性を証明していないので0ポイント。対する君は論理100にいるマイナス1ポイント。わかるかい、君は今私より不利な状況にいるんだよ。どうしよう、わからないじゃダメだな。違う違うと反論しよう。違う、違わない。あ、論破された、悔しい。悔しい、何これ。住むなら都会の方がいい。いやーどうしようかな、ちょっと気になる、行ってみよう。住むなら都会の方がいい、これラストにしよう。都会に住む方がいいだと、面白い理由を聞かせてもらおうか。まあ今回自分は都会派ね。仕事の選択、遊ぶ場所が多いわ、これはダメだと思うな。いろんな人がいる、これもダメだと思うな。仕事の選択肢が多い、仕事の選択肢が多い、行こう。確かにそれは間違いない。しかしそれによってどんなメリットがあるんだい。自分がやりたい仕事が見つかる可能性が高い。はい。どの職種を選んでも比較検討ができる。なるほどね、比較検討ができる、それは確かに優位だな。やりたい仕事を見つかる可能性が高いは、実際今の時代だとネットで済む話だから2番だな。2番。なるほど、比較検討ができるというのは論理的な回答だ、褒めてやろう。しかしここで君は比較検討のメリットについての説明義務を負った。さあ説明しろ。どうしよう、説明するまでもない。君は今義務と権利は表裏一体で、この瞬間君は大切な権利を放棄したことになる。この議論を続ける権利だ。この議論によって、生じた権利を放棄した君が、この議論に関する権利をしたのは、至極当然だ。負けた！もうラスト、ラスト、本当にもう泣きの一回、一回でもこのロンリマンに勝ちたい。だから、タケノコでいこうかな、もう一回。タケノコで気持ちよく勝利して終わりたい。で、売り上げのこれは、話が飛躍していくからダメなのね。だから首が折れている時がある。もうキノコの弱さを教えてあげよう。1番。お、服がビリビリになった。それがどうした？これが人間だとしたら残虐殺人事件。これは違うな。子供が怯える。これも違う。見せ方だけではなくキノコの主張の希弱性っていうのが読むのかな？も暗示している。どれだ？これビスケットとキノコの主張を比例っていうか。同じと思うのはこれ違うと思うんだよな。子供が怯える。これで言ってみようかな。ちょっと。だって上は違うもんな。2番。子供が怯えることと竹の里の落ちた、どうか関係するんだい。怯えた子供はお菓子を落ちて食べることはできない。これで行こう。いけるかな。いけるかな。いけ。君の主張はタケノコ里はキノコの山より美味しいだった。誰が食べるか仮定していない。これを食べるものは食べるものは子供だと仮定しよう。食べるものは全ての人間を想定する。全ての人間って言ったっけ、言ったらさっきの子供とは違うんじゃないかな。いきなり仮定しようっていうのも後付けな感じがしちゃうし、まあ当然なのは2番だよな。そんなことできるはずがない。お、なんだ、それを仮説的な条件として設定する。キノコの山のタケノコの里も全ての人間が美味しさを求めてという仮説条件。しかし子供だけはキノコの山の惨劇を見てもはや美味しいとは感じられなくなったとする。1番でいこう。1番だとした、だとしたらどうだと言うんだ。お、来たか来たか来たか。この条件の下で全体を考える。するとここでタケノコの里を美味しいと感じる人間は 100%、 キノコの山を美味しいと感じる人間はそこから子供の割合を引いた分だけタケノコの葉が多いことは明らか。確かにその通りだ。さあ論破できるか、言ってくれ。おお、なんだと、いやキノコは一番だ、キノコキノコ、うわー、やった勝った、やった論破できた。あ、まあこれ気持ちいいな。ちょっとぶっ飛んでるけど。ということで、ロンリマンでした。このアプリをお勧めしてくれた視聴者の方、本当にありがとうございます。面白かったです。
またね、皆さんも面白いアプリあったら紹介してくれると嬉しいです。じゃあお疲れ様でした。ありがとうございます。